はい、今日は甘長唐辛子ジャンボシシトウのステーキ紹介していきます。名前がねいろいろあってややこしいんですが、要するにシシトウのでっかいやつ、品種改良の時に青唐辛子から辛みを抜いてね、甘みだけを残した品種になるので、甘くてジューシーで美味しいんですよ。こいつだけをもう塩炒めステーキにするのが一番美味しいです。一番ねこいつの魅力を発揮できます。もうジューシーで美味しいですということでね、今日は紹介していきたいと思います。まずね、ジャンボシシトウ今日3個入り用意しました。何個入りでも今日は大丈夫です。あんまり分量関係ないので。で、合わせる食材としてステーキなんでね、ニンニク使っていきます。もうあとは塩だけ。油使いますがね、塩と油で炒めていきます。それではね、早速作っていきます。はい、まずね、シシトウを切っていきます。このヘタの部分、ここをね、手で取ってもいいんですが、もう包丁でね、ここ切り落としちゃいます。はい、こんな感じでね、中身が見えるような感じで OK です。そしたらもう今日はね、大きく縦に半分で、なんかねピーマンみたいだなと思う方もいらっしゃると思うんですが、このね、種がね意外と美味しいんで、種ねこのままつけたままやっていきたいなと思います。辛みが苦手な方、種がね辛かったりするんで、この段階で取ってあげてください。それはね、お好みでやってみてください。はい、合わせるニンニクはねみじん切りで、やっていきます。細かく切ってもらった方が、ししとうにね、絡むので、ちょっと細かめのみじん切りで、やってみてください。はい、炒める作業に入ります。炒める作業がこのししとうの塩炒め最大のポイント、難所になります。まずねもう強火で、フライパンよく温めてください。で、ししとうを短時間で、炒め上げるということが最大のポイントになりますんで、調味料をね使う塩あらかじめもう測っといてください。これね小さじ4分の1ぐらいかなと思います。1つまみ強ぐらい用意しといてください。すぐにねもう、入れられるようにみじん切りのニンニクとかもう切ったししとうとかね、フライパンの近くに、セットしておいてください。それではね始めていきます。まずですね、これサラダ油です。油大さじ1杯分ぐらいにプラスですね、ごま油、こいつを合わせていきます。サラダ油とごま油を1対1、ごま油も大さじ1杯ですね。この油もねたっぷり使うっていうのが結構ポイントになります。美味しく仕上げるコツです。なのでね、たっぷり使ってあげてください。はい、じゃあニンニクからいきます。もう強火なので、すぐ香りがね上がってくると思います。香り上がってきたらすぐねししとう入れましょう。はい、ししとうにこのニンニクと油を絡めてやります。炒め時間的にはもう1分いかないぐらいでね、終わらせたいと思います。はい、絡んだら塩、これももうまんべんなくいきます。はい、塩絡めます。よし、OK、出来上がり。いいね、ニンニクが香ばしい。はい、これで加熱されてんのってね疑問になる方いらっしゃると思うんですが、これがいいんですよ。この火加減バッチリです。もう火通しすぎるとクタクタになっちゃって美味しくないので、このね表面が少し皮の部分がね、少しこう加熱されて膨れ上がってる感じ、これがね抜群な感じです。早速ね熱々いただいていきたいと思います。はい、ではジャンボシシトウ甘長唐辛子のステーキですね、いただいていきます。辛くないことを祈りましょう。はい、じゃあいただきます。うまい。噛むとねこのししとうの果汁がめちゃくちゃ出てきます。うまい。
ニンニクのこの焦げ具合と、塩だけなのにめちゃめちゃ旨味がある。これめっちゃうまいですよ。これ種のね、この綿のところ、ここもねジューシーになってますから、いただいていきます。すごい果汁感、うまい。おお、このね炒めただけのししとう、これがねもう超ごちそうですね。でピーマンよりかはもう苦味がね、少なくて、この果汁分っていうのがこうジューシーですから、肉厚なんでね、すごく美味しいステーキに、仕上がると思いますんで、ぜひともね、参考に試してみてください。今日も動画最後まで見ていただいてありがとうございます。いいね、グッドボタン、そしてチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いいたします。